元々風紀が1万2000円お客、ありがとう。なかなかの太客。新ウルトラマンの公開日決まりましたね。いつか新正方形とかやるんですかね。やかましは。新正方形やないか。その新ちゃうね。そういうことちゃうね。キモいやろ。方形がパワーアップして帰ってきた言うて、新正方形やったら。手術必要なっとんかな。それも監督じゃなくて、カントンくんやろ。映画撮ってんの、それ。カントンくんがやってるやろ、監督じゃなくて。セーフゾーンの位置を変える。鉛筆転がし予想じゃ勝てん。なや、鉛筆転がし予想って。俺、ミリオネア出た時の新庄ちゃうで。うん、ミリオネアで新庄が最後、鉛筆転がして1000万取ってたけど、最終問題。量が1万2000円お手額、ありがとう。また量や。これからも粗品の予想外して馬券当たったら返しに来るで。複雑やな。複雑やけど、とんでもない還元の仕方や。え？孤児生後か。ストーリーやるタイプのことわざか、それ。ガスが接近。誰が自家製コンドーム野郎やねん。なあ。いや、その、関東方形ね、皮分厚いけど、自家製コンドームではないよ。ほんならお前、俺の写真出るんかい？コンドームの横に、この人が作りました、言うて。スーパーの野菜ちゃうど、おい。自家製野菜作ってます。この農家が作りました、ちゃうねん、おい。借金ハーレムってなんやねん。全部5000円札で借りてるわけちゃうで、俺。全部樋口一葉ちゃうで。さて、ちょっとここにいて、いや、重曹のトイレやん。壁にしょんべんするタイプあるけど、たまに。ただこれ、いいペースで減ってますが、しかし、武器が弱い。大丈夫かな？いらんて、素振りでレベル上がった。これで。そんな評価してくれるの？コールオブデューティーって。素振りでレベル上がんの？いや、誰かをその武器でキルした時とかに経験値もらってレベル上がってたけど。今、素振りでレベル上がったぞ、おい。どういう仕様やねん、おい。60万人登録おめでとうございます。11月アカウント2つ目作ってしまったので、来月の請求が恐ろしいや。11月はアカウント2つ目作ったということで、12月はじゃあもう2つ作って4個にしてください。で、1月、その次の月はぜひアカウント8個にしてください。フィボナッチ数列！やかましは。1個ずつ増やさせろや。フィボナッチ数列みたいになっとるかな。そうね、お祝い。なんかもうこじつけてお祝いもらえるような配信しようか、次からも。うん、腹いっぱい記念とか、なんか、腹いっぱい記念配信とかしようかな。地方競馬のレース名か。なあ。名前適当に決めとんかい、それ。はい。方形の顔を伸ばして頭にかぶれる。どんな特技やねん。なあ。地獄のウエスピーか、俺。いや、ウエスピーの終わりやん、その。地下演芸場のウエスピーか、俺。なんで方形の顔を伸ばして頭にかぶんねん。ティディーン、言うて。ワンモアタウディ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